ましょう。チャンピオンはプライドオブブリテン、英国の誇り、レノックス・ルイスです。ジャマイカ生まれのカナダ育ちで国籍はイギリスというルイスは33歳です。88年ソウルオリンピックのスーパーヘビー級にカナダ代表として出場しまして金メダルを獲得。その翌年プロデビュー、イギリス92年イギリスヨーロッパ A 連邦のヘビー級タイトルを獲得。リディック・ボーが WBC の王座を放棄したため WBC 世界ヘビー級チャンピオンに認定されました。そのタイトルを3度防衛しましたが、94年オリバー・マッコールにまさかの TKO 負けを喫し初の挫折を経験しています。しかし97年タイソンが返上しましたタイトルの決定戦でオリバー・マッコールに雪辱を果たし王座に返り咲いています。王座統一を目指すルイスにとっては大切な試合、今回が4度目の防衛戦となります。戦績は34戦33勝1敗33勝のうち27の KO 勝ちがあります。はい、2連続 KO 防衛中の強打に注目です。さあ、それでは前回の防衛戦、3月28日に行われましたシャノン・ブリックス戦、ここでダイジェストで振り返ってみましょう。この試合もノックアウト、TKO で下しています。アトランティックシティのコンベンションセンターで行われました。ニュージャージー州です。まあ、ジョージ・ファーマンに勝ってですね、株を上げているシャノン・ブリックス、まあ1ラウンド目ですね。ここですね、いいシーン見せましたね。これはだけどチャンピオンサイドから見たらヒヤッとしましたでしょうね。そうでしょうね。まあ一回、オルバンもコールに乗っかされてるところもあるしですね、それが見てる方とするとよぎったんじゃないですか。しかし結局試合はこの4ラウンドそれから5ラウンドで試合は消してしまいます。やはりこの右の一発というのはすごいですね。当たればということですよね。当たらなかった場合この試合はほとんど空振りばっかりで、随分スタミナ消耗しましたからね、はい、当たらなかったらこれまた大変だなという感じありますね。当たればこうなるんですね。強烈な右であります。ルイスは最後は涼しい顔でこの勝ちのコールを受けておりました。というのが前回3度目の防衛戦の映像でございました。さあ続いては挑戦者の方、安井さん参りましょう。はい、それではご紹介しましょう。これまで無敗のこちらもタフなボクサーです。ゼルコ・マブロビッチ。ホームタウンはクロアチアのザグレブ、年齢は29歳です。88年のソウル、92年のバルセロナオリンピック代表として活躍しました。アマチュア時代124勝16敗の戦績を記録しています。その後93年にブルーノ・ポドゴルニーに3回 TKO 勝ちしましてプロデビュー。ドイツを拠点に連勝を続けまして95年クリストフ・ビゾに11回 KO 勝ちし空位の欧州ヘビー級タイトルを獲得。これまでに6度の防衛に成功。今回初の世界戦のチャンスを手に入れました。クロアチアに初の世界ヘビー級タイトルを持ち帰ることが果たしてできるんでしょうか。戦績は27戦全勝、27勝のうち22の KO 勝ちがあります。はい、無敗チャレンジャーマブロビッチ、どんな試合を見せてくれるんでしょうか。はい、という、レノックス・ルイス、4度目の防衛戦になりますけれども、先ほどのご覧いただきました試合ですね、ホリフィールドの防衛戦、あの試合俺だったらボーンビーン倒してるぜと、はい、こう豪語したレノックス・ルイス、うん、今回の防衛戦を迎えるわけですから、どんな試合になりますか。小泉さん、この試合もし、はい、ルイスは負けたら、これ自分が言ってるんですけども、統一戦はなくなってしまうだろうと、はい、こう言ってるんですが、そういった方向になってしまいますでしょうね、どうしても。将来的にはですね、王座統一の方向っていうのは向かうんですけど、ホリフィールド対レノックス・ルイスっていうのはですね、そういう事態が起きると、空中分解ですよね。ですね。ですから、統一のためにはですね、ここで、チャンピオンの人は負けるわけにいかないという展開になります。さあ果たしてどんな試合になりますか、ご覧いただきたいと思います。はい、WBC 世界ヘビー級タイトルマッチです。レノックス・ルイス対ゼルコ・マブロビッチの一戦、この試合ハイライトでお届けします。それではどうぞご覧ください。Welcome to the Mohegan Reservation here in the heartland of Connecticut, USA, home of the Mohegan Sun Casino, where tonight, main events, Panix Promotions, and your undisputed, undefeated King of Beers, Budweiser,
This buds for you present 12 rounds of boxing for the WBC Heavyweight Championship of the World. Sanctioned by the Mohegan Tribal Gaming Commission, Chairman Roland Harris, and the State of Connecticut Athletic Commission, Commissioner Mark Schifrin, Executive Director John Burns, Timekeeper at the Bell, Lou Dell, counting for the knockdown seconds, Michael Ortega. Your physicians in attendance at ringside, Dr. Michael Schwartz, Dr. Anthony Alessi, and Dr. Joseph Carpentieri, along with Dr. Walter Iolacci. This bout is also sanctioned by the World Boxing Commission. President in attendance tonight, Jose Suleiman. Supervisor for the WBC is its General Secretary, Mario Latraverse. The three judges scoring this bout on a 10-point must system will be Francisco Ciminale of Italy, Tommy Kaczmarek from the USA, and Bob Logis of Belgium. And when the bell rings, your referee in charge of the action from the United States, Frank Cappuccino. And now, ladies and gentlemen, for the thousands in attendance and the millions watching around the world, let's get ready to rumble! Introducing first, in the blue corner, wearing white and weighing 214 and one quarter pounds, he comes to the ring with a perfect professional record consisting of 27 straight victories, 22 of which are by knockout. He has traveled thousands of miles and waited his entire career for this moment. Ladies and gentlemen, from Zagreb, Croatia, here is the former undefeated European heavyweight champion and the WBC number one ranked heavyweight challenger in the world, Choco Marovi. 挑戦者ランキング1位ザルコ・マルボ・マブロビッチです。 And across the ring, in the red corner, wearing white, trimmed with red, weighing 243 pounds, he comes to the ring tonight with an outstanding professional record. Since capturing Olympic gold in 1988, he has 23 professional victories, 27 by knockout, with only one defeat, and that defeat has been avenged. From London, England, presenting the two-time heavyweight world champion, the reigning and defending WBC heavyweight champion of the world, Lennox Lewis. 4度目の防衛戦です。チャンピオンレノックス・ルイス。WBC 世界ヘビー級タイトルマッチ。この試合をさばきますのはフランク・カプチーノです。さて、浜田さん、はい、どこに注目されますか。まあ、なんといってもやっぱり、ルイスの右のパンチですね、はい、右さえ当たれば誰でも倒れる、まあ、ただこの試合マブロビッチパンチあるんですが、当たらなかったら、まあ、どうなるか、要するに今この試合当たった方の勝ちということを言えると思うんですね。なるほど。さあ、どういった展開になりますか。まもなくゴングです。コネチカット州アンキャッスビルになります。モヘアンサンカジノで行われます。5000人のキャパシティのテントで行われます。ご覧のようなヘアスタイル、ゼルコ・マブロビッチはクロアチア。まもなくゴングです。まあ、何試合かこの挑戦者マブロビッチのビデオを見ましたけれどもね、その上手い選手ですね、当てるのが上手いですね。さあ、試合が始まりました。パンチはあるとは思いませんけど、ヘビ級にしてはですね、ボクシングに出入りのフットワークもいいですし、当てるのがうまいですよね。挑戦者は自分はダウンをしたことがないんだと、今回もしないと言っています。やり出しました、マブロビッチ。まあ、身長はですね、レノックス・ルイス195センチで、マブロビッチがですね、192でそんなに遜色ないんですけど、体重が約その30ポンド近いですね、下がりますね。29ポンドですか。だから13キロぐらいの差がありますね。レノックス・ルイスが 110.2 キロ、そして、マブロビッチが 97.2 キロです。踏みついていきました。ランキング1位のゼルコ・マブロビッチ、
81% のノックアウト率が起こります。ルイスは 79% です。前回の試合からマウロビッチは11ヶ月のインターバル、一方ルイスは5ヶ月間が空いています。右のクロスを打っていきますが、これはかわされました。チャンピオンのルイスは、相手マブロビッチは非常に足が速くて素晴らしいハンドスピードを持っていると評価しています。ランナーだとも言っています。ランナーっていうのは足を使う選手っていうんですね、はい、フットワーカーっていう意味ですね、まあ、逃げる選手だっていうふうな意味がありますね。一方のマブロビッチはチャンピオンに対して、非常にチャンピオンは才能を持った選手であるが、今回の試合にはおそらくモチベーションは持ってないんじゃないかと、まあ、いい準備ができていないんではないかと思うと言っています。今回の試合では自分の方が見せるものがいっぱいあるんだと、自分は速いんだと言い切っています。ゼルコ・マブロビッチ、右のストレート、おっと右のクロスから小さなパンチを2つ始めました。レノックス・ルイス、つまり言いたいことはレノックス・ルイスがやっぱり気にしているのは統一戦の方なんだろうということでありましょう。まあマブロビッチ、しかし自分にもその道が生まれてくるわけであります。レノックス・ルイスもその気持ちの持ち方、モチベーションの問題として、この試合は絶対に負けることができない、統一のためでも負けることができないと言っています。しかも浜さん、はい、倒して勝たなければいけないというそういうような、ね、コメントさえもしている時がありました。まあでもマブ ルイスは倒さなきゃいかんでしょうね。そうね、ただ1ラウンド、まあ、今見た限りでこのマブロビッチ、はい、勝てると思ってやってますよ。お、まあ、それはもちろんの話ですけどね、はい、やっぱり戦績から来るのが自信満々ですね。なるほどね。ルイスを相手に全然引き目取ってないですよ。残りわずかになります。第1ラウンド WBC 世界ヘビー級タイトルマッチはにはゴングがなりました。第1ラウンド終了しています。1ラウンド目は私はレノックス・ルイスのポイントにしますね。チャンピオンルイス、ジャブをよく出してですね、まあ、右ストレートのボディとかで、ね、まあ、より構成取ってたと思いますね。浜田さんはどうでしょうか。私もルイスのラウンドです、はい、いつも採点基準をお話ししますね。あれはその従来 WBA で言われてて、その代々日本の、まあ、コミッションのルールブックにも載ってる採点基準なんですけど、WBC のルールっていうのはですね、ちょっと表現が違うんですね、はい、まず 75% がですね、有効な構成、そして 20% がですね、リングネネラルシップ、ペース試合、はい、残り 5% はですね、そこまでで差がつかないときはですね、構成取ってる方、攻めてる方にポイントがいくんだと、できるだけ10対9つける、まあ、クロスなラウンドでも接近したラウンドでもつけるというのがその WBC の採点の基準なんですね、はい、第2ラウンドです。 WBC 世界ヘビー級タイトルマッチ、足を使います。ゼルコ・マブロビッチ、祖国が91年に崩壊するまでユーゴスラビアの旗の下で戦っていましたクロアチアのこのボクサーたちかなりいるんですけれども、6個のオリンピックメダルと世界アマチュアタイトルがあります。プロのタイトルとしましては過去1つだけです。ですからその2つ目のタイトル、祖国として2つ目のタイトルを狙うこのゼルコ・マブロビッチ、88年ソウル、92年バルセロナ、両オリンピックに出場しているマブロビッチ挑戦者。マブロビッチのですね、左のガードが高いんですよ、はい、だからルイスとするとその左が今邪魔になってるんですね。あ、だから右出しにくいんですよ、もう少し右出す前に左でついてると突破口を開けると思いますけどね。左を出していきました。バックスを出します。これはバックステップ、また打ちが響きます。右のストレート、ルイス、マブロビッチはですね、やはりその左のガード上げてるというのはレノックス・ルイスの右の強打を警戒してるんですね。普段よりも左のガードはやや高いですね。レノックス・ルイス、自分だったらホリフィールド戦を見てて言いました、あのボンビンを倒しきってると言っています。したがって自分はこのマブロビッチをぶっ倒してホリフィールドにメッセージを送るんだとも言っています。
しかし、おー、コーナーに入りました、ミドルクロス。珍しいですね、バーボビッチ、攻め込まれてるんですよ、入ってきます。第2ラウンド、まだ時間はあります。40秒以上あります。また左を突き始めました、チャンピオンのレノックス・レイス。おー、ノーガードです、ノーガードです。バーボビッチ一瞬下げる、ランナーのやりながら自信持ってきてますね、あちょっと逆にルイスの方が回り始めました、打てるもんなら打ってみろですよね、今の構えは。左を出します、届きません。このマブロビッチはアメリカではあまり知られていないボクサーでありまして、というのもこのアメリカで戦ったのは過去4度だけです。ほとんどはドイツを中心に試合を行っているゼルコ・マブロビッチ。ゴングです。第2ラウンドを終えました。このラウンドも難しいラウンドですね、はい、お互い、まあ、クリヒットっていうのはそれほどありませんね、まあ、リングジェネラルシップって言ってもですね、どちらが取ってる、まあ、ややそのレノックス・リースの方が攻めてるという感じですね、はい、そのまあ構成っていうのを見るとやはり、まあ、ややレノックス・リースかなっていう感じします、まあ、10対9ルイスにつけますね、はい、浜さんどうでしょう、私もルイスです、はい、WBC 世界ヘビー級タイトルマッチ、この試合はハイライトでお送りしています。第6ラウンドに入りました。アメリカ3-4-5ですね、はい、ここはですねレノックス・リースがやはりその左を出してですね、ややペースを取ってるかなっていう感じしますけど、ただクリヒットはあまりないですね、はい、ボディブロー、アメリカコネチカット州アンキャッスビルで行われています。左出てきました。多くのアメリカの人たちがヨーロピアンチャンピオンというのをリスペクトしていない、尊敬していないというのは分かっていると、3年間もしかし俺はそのタイトルを守ってきたんだと言っています。マブロビッチ、ちょっと浅かったですけど、やっぱですよ、国に行きました、1回離します、相手のワンツーのツーに合わせてその右のアッパーを持ってきましたね、はい、2分を切ります。中に入っていきました、マブロビッチ、イギラッパー、この長い腕上からグッと抑え込まれるとしたらなかなか動くことができません。マブロビッチ飛び込んでいきます、おーとボディブロー、低いか、注意はありません。右のクロスからまた飛び込んでいくところ、ボディを打ちました、ルイスです。まあルイス、完全に今一発狙いのスタイルになってますね、その一発当たらなかったらどうなるかっていうところなんですけどね、一発当てるようなもう少し柔らかいリズムを取るといいんですけどね、残り1分切ります。レノックス・ルイスのファイトまで最低保証額が2ミリオン200万ドルですから2億7000万円です。一方のマブロビッチが1ミリオンですから100万ドル1000、3500万円です。1億3500万円です。1億3500万円です、はい、まあいつもですねそのホリフィールドのタイトルマッチとこのレノックス・ルイスのタイトルマッチ一緒に放送することありませんよね、そうしてみるとですねお互いのファイトマネーの比較もできますね。ホリフィールドがですね、まあ、5ミリオンですね、はい、まあ、故郷に飾る試合だからって言って安いと、うん、一方レノックス・ルイスはその2ミリオン200万ドルぐらいですね。そうですね、ゴングです。半分以下ということになりますね。第6ラウンド終了しました。まあ、このラウンドもレノックス・ルイスですね、はい、私もルイスのラウンドです。そうですか。マブロビッチはですねややそのスピードが落ちてきたように思いますね。2回なんか本当にスピードありましたからね。左のアッパー、右のクロスは当たりませんでした。マブロビッチのトレーナーはスミストレーナー、イギリス人がついています。
そのスミストレーナーが言っています。クロアチアはサッカーのワールドカップで3位だったんだと。でゴラン・イバニセビッチというクロアチア人がウィンブルドンのテニスで2位になったと、だから今度はマウロビッチがこのボクシングで1位になる順番なんだと言っています。まあ、変なロジックですね。そうですね、あまりコントロールそのようにしてこの試合を煽っていきました。ゼルコ・マゴロビッチ、このルイスの統一への道に立ちふさがります。ヨーロッパチャンピオン、おっとミラッパー、ミラッパーです。いいタイミングで入りました。あれ狙ってますね。あだからあいつは、相手はまあワンツーボクサーですよね、はい、ワンツーで来る選手だから、ツーが来た時にですね、あれをこれで 2,3 回見せましたね、また右を打っていきました。ミラッパーコンビネーションを使います。右合わせました、左ボディブロー、前打ちだったですね、レノックス・ルイスも最近のこの試合では、おーミラッパー、ミラッパー左です。まあ浅かったです、はい、決定戦で勝ちましたマッコール、これはマッコールがちょっと精神面を崩してしまいました。初防衛戦はキンワンで、これは抱きつけの失格勝ちという結果に終わってしまいました。ゴロタ戦は1ラウンドあっけなく終わっています。そしてブリックス戦は先通り立ち上がり第一ピッチした。したがってこのアメリカではまだスッキリとしたチャンピオンらしいすごい試合というのをまだ見せることができていません。そんなこともありましてかなり気合が入っています。ゴロタ戦は最高の試合ですよ今までの。あ1ラウンドね終わってしまいましたけどね。もう左をまっすぐ出しておいて、あれだと誰でも左すぐ打ち返してきます。ちょっと今フォームがまあ少し崩れてるところも聞きましたけどね、はい、いいカッチ当ててますね、左から右歓声を上げてあります。大転倒します。おーおーおー、マブロビッチミラッパーこれを狙っています。このラウンドいいですね。いいってますね。マブロビッチ詰め込んできます。パンチを続けます。ルイス押し込んないんですよ、押し込んで突き放せばいいんですね。おっとワンツーワンツー、右足を引きます。またこれは外れました。ワンツーいい形で右がヒットしました。これがあるから分からないですね。右一発の大砲、しかもものすごい大きな大砲を持っていますレノックス・ルイスです。これがあるから分からないですね。一遍にひっくり返ります。交代せざるを得ません。マブロビッチ、コテコング、コテコングです。第7ラウンド終了。これがマブロビッチのフィアンセです。非常に綺麗な方、リングサイドで観戦しています。心配で見られないかと思ったらそうでもないんでしょうか ね大声援を送っています。いいラウンドを作りました。声援が届いたようです。小泉さん、今のはどうでしょう。ラウンド、私はですね、最後その強パンチでガクンとさせたんですけれど、マブロビッチがですね、コーナー詰めてですね、いいアッパーでタジタジにさせましたね、はい。まあ、あれをですね、有効な構成と見ましてですね、マブロビッチのポイントにします。浜さんどうでしょう。私はルイスですね。あ、そうですか。やっぱり一発で、形勢逆転するという分かりやすいラウンドだったと思いますね。ハイライトでお送りしています。ラウンドは第10ラウンド WBC 世界ヘビー級タイトルマッチ、レノックス・ルイス対ゼルコ・マブロビッチの一戦です。小泉さん、8、9というラウンドはどういう展開だったんでしょうか。まあ、8、9はですね、まあ、8ラウンド目はですね、ルイスの方が良かったですね。で9ラウンド目もですね、まあ、レノックス・ルイスの方が構成ジャブ使いながらワンツーでですね、構成かけてますね、はい。ただですね、マブロビッチがですね、結構やはりブロッキングが硬くてですね、強いパンチのクリヒットは許してないですね。なるほど、はい。あ、レノックス・ルイス時折右が火を吹きます。マブロビッチというのはワンパンチ KO アーティストではないだろう、自分はそうなんだと言っています。そしてマブロビッチはチン、顎は鍛えることができていないはずだ、彼の顎はまだ試されずにここまで来ているわけだ、今回はその顎にパンチを受けないわけには済まないぞとレノックス・ルイスは言っています。つまりこの自分の右が相手の顎にヒットするということを言っているわけですが、マブロビッチの右目、まあ、前半からですけど若干腫れてきましたね。そうですね、
スの左が当たってると思いますけど、もっと打てばいいんですけどね。ああ飛び込んできました右です。ちょっと浅いですけどね、クリーンヒットですね。状態を振ります。左のジャブ、しかしこの数が少ない、距離を詰められます。マブロビッチはどうするか。ルイスは右を絞っています。ルイスがジャブ出さないとプレッシャーかけられますね、はい、高いガードでですね、相手は肉薄してきますよね。また来ました。ドイツを中心に戦っていますこのクロアチアのゼルク・マブロビッチ、世界初挑戦。カンヌキ状態、おっとっとっと、パンチを出さずにルイスの方は逆に頭を下げてしまいましたので、上に乗っかってしまいました。30秒切っています。第10ラウンド、足使って動く、あるいは逃げると思われたですね、それと、はい、ゼルコ・マルボビッチの方がですね、足止めて追ってますね。レノックス・ルイスの方が足使ってアウトボクシングしようとしてますね。第10ラウンド終了です。このラウンド有効なクリーンヒットって言いますね。有効な構成というのはほとんどそのお互いないですね。まあペース試合となるとですね、やはり足使いながらアウトボクシングしてた、そのこのパンチだけですね。ただちょっと浅いんですよね。パワーもジャブを使ったそのレノックス・ルイスのラウンドだったと思いますね。まあ、私あのパンチを取りましてですね、あのパンチ一発なんですけれど、マグロビッチのポイントにします。はい、11ラウンド目スタートしています。浜さんはどう見ました？私もマグロビッチのラインです。はい、挑戦します。11ラウンド目始まっています。 WBC 世界ヘビー級タイトルマッチ、レノックス・ルイス対ゼルコ・マグロビッチです。リズムが乗れないと少しバラバラになるところがあるんですよ、ルイスは。はい、この挑戦者は本当に技巧派っていう感じしますね。勇敢な技巧派っていう感じします。非常に長いボクシングキャリアを持っています。現在29歳ですが、15歳でアマチュアナショナルチャンピオンになったというゼルコ・マブロビッチ。もちろん先ほどから言っているようにオリンピック2つのオリンピックに出場しています。故郷は旧ユーゴスラビア、つまりバルセロナのオリンピックの前年にこのクロアチア共和国として独立したわけです。国内で紛争が続いたためドイツでプロに転向しました、このゼルコ・マブロビッチ。もっともっと足を使ってボクシングボックスするかと思われましたが、マブロビッチ先ほど小泉さんおっしゃったように興味と当ててまいります。ボディを立てられました。ルイスもちょっと疲れましたかね。左突き出したまま返さなくなりました。うんと左、ルイスはもともとスタミナがないんですよね。まあ、このスタイルですがドカーンと一発当たって試合が終わったっていう試合がほとんどですからね。試合の組み立てというずいぶんバテてますね。ちょっとふらつきはその辺が見られます。ふらつきが見られます。レノックス・ルイス、マブロビッチもこれしっかりしたショートのいいの入ると、もしかしたらダウン取れる可能性あるんですよ、これだけルイスが疲れてるから。そうですか、はい、抑え込まれました。一回フランク・カプチーノレフリーが間に入っています。マブロビッチ、おっとっと、マブロビッチの方はどうですか。その、まあ、もちろん疲れてますよ、疲れてはいますけど、オウと右突き放していきます。追いかけていきます。30秒あります。30秒あります。マグロビッチはフォームがいい、バランスがいい分スタミナ消耗度は少ないですね。いかがに、こうしてやはりパンチのある選手っていうのは盛り返してくるんですね。おお、いかに、さあルイス、いいターンフですね。このマグロビッチは右のストレート、右のストレート、パンチが当たってくると右のストレートです。引き返ってきますね。クレンチ
挑戦者クリンチです。これゴング11ラウンド目終了です。2分半まではですね、マブロビッチの方がですねパンチ当ててましたね、はい、これは最後の30秒でラウンド盛り返してポイントを取りましたね。レノックス・ルイス、はい、川さんどうですか。私もルイスのラウンドです。もうほんのバーテているわけですよね、この辺なんか前に流れちゃいますもんね。今まではワンツーだったんですけど、ラウンドの最後はですね、右当てて左返しましたね。ただレノックス・ルイスは左フックがですね、もう一つきちんとナックル当たらないんですよ。ラストラウンドです。 WBC 世界ヘビー級タイトルマッチ、最後グローブを合わせました。ラストラウンド、前方マブロビッチ挑戦者が時折いい攻撃を見せています。この試合レノックス・ルイス右を打ち込むことができるか、まだ倒してはいません。アマチュアからそしてこのプロ、長い戦績を通じてマブロビッチはダウンをしたことがありません。ミラパー走りました。完全な一発狙いなんですが、もう少し狙 うやり方があるんですけどね、はい、それだけに左も全然出さない、すぐ右ばっかりあれするとだいたい右の一発のタイミング読んできましたからね、マブロビッチは、ローガード下げています。当然狙っているのは右の一発、ルイスです。入ってきました。右は繰り出しませんでした。頭が当たっています。ラストラウンドに入っています。またバックしています。おびき寄せています。ポイントはルイスがリードしているようであります。ブーイングが湧き上がり始めました。おーと、それからビロスレードを返します。ルイスは大きな一発を返します。ボディブロー、圧を見せる。マブロビッチ挑戦者勇敢にワンツー打ち込んできますね、あと1分あります。ただですね、たまに打つそのレノックス・ルイスのパンチはやはり強いですね。ルイスはこの追いすがってくる挑戦者打ち落とすことができるか。おどどどっと、バッテてるからもう、バランス崩してしまいますね。足が踏ん張りがしっかりしないですよね、したがって挑戦者にもチャンスということができるわけですが、もうほとんど時間がなくなってきました。ラストラウンド、右頭と左、右から左ですね、右のフォローはありませんでした。ルイス、このまま試合終了か。ところが攻めていかないんですよね。もうポイントはリードしてるっていうことですね、こういったことはルイスにはあまりしないことがありますが、このラストラウンド、一応アウトボクシングでそのビッグパンチ食わないようにしようっていう逃げ切り策ですね、試合終了です。レノックス・ルイス勝利を確信したようです。コネチカット州アンキャスビルで行われました WBC 世界ヘビー級タイトルマッチは、両者ともダウンを喫することがありませんでした。判定になります。浜田さん、最後のラウンドはどうでした。このラウンドは私はリズムラウンドにします、はい、まあ、右からですね、左の返しがありましたね、このパンチ、これは有効だと思いますね。レノックス・ルイスの実体験ですね。The Mohegan Sun Casino. We go to the Budweiser scorecards. Tommy Kaczmarek has it 119 to 109. 119対109ですね。10ポイント差。117 to 112. 117対112。5ポイント差。117 to 111. 117対111。6ポイント差。And still, 3対0ですね。防衛です。レノックス・ルイス。4度目の防衛に成功いたしました。Lennox.さあ、この勝利でどうでしょうか。ホリフィールド戦は近づきましたでしょうか。若干遠ざかったか。
いずれにしましてもレノックス・リースが勝利で防衛を飾っています。